ラブフィギュアミュージック、表情のきらめきをあなたに。皆さんこんばんは、高橋大輔です。今夜は皆さんとフィギュア音楽を楽しみながらフィギュアスケートの魅力をお伝えしたいと思います。こんばんは、キャスターの柴原紅です。高橋さん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日この時間は表情のアーティスト、2010年バンクーバーオリンピック銅メダリスト、同じ年の世界選手権金メダリスト、現在はフィギュアスケーター、キャスターとしてもご活躍の高橋大輔さんをスペシャルゲストにお迎えして、今シーズン注目選手のプログラム曲、フィギュア音楽にスポットを当ててお送りします。高橋さん、今スタジオではロックンロールメドレーが流れていますが、はい、これ2012年シーズンの高橋さんのショートプログラムの曲ですね。そうですね、まあ、このシーズンは結構大変なシーズンだったんですけれども、まあ、このショートもすごくいろんな思い出があってですね、懐かしいなと思ってます、今日はですね、こうした高橋さんのプログラム曲もお送りしながらフィギュア音楽の世界を皆さんに味わっていただきます。そしてもう一人スタジオには高橋さんの現役時代の演技を見続け実況もしてきた刈谷富士夫解説員です。どうも、まあ、最初にお会いしたのは世界ジュニアのチャンピオンになって、NHK ホールでですね、オリンピックコンサートというコンサートがあって、そのスペシャルゲストで呼ばれたんですよ。で、私その時司会をしていて、それでインタビューをして、でインタビューをするにあたって、その世界ジュニアの時の映像を見て、あ、こういう選手がついに出てきたかと、若くして素晴らしいこの表現力というか、もうすでにジュニアの頃からですか。ジュニアの頃からやっぱりものすごいセンスを持ってましたよね。そうですか、はい、なんか今自分で見るとね、全然踊ってないなと思うんですけれども、まあその当時はなんかそう言ってくださる方多かったですね。そうなんですよ。でそれがだんだんこう磨きがかかっていって、やはりなんていうのかな、私はもう25年ぐらい現場で取材者として実況者としていろんな選手を見てきましたけれども、やっぱり高橋大輔選手は表現力、音をこう具体的にこうアピールしていくっていうか、見せるっていう表現力でやっぱりピカイチだと思いますね。恥ずかしいですね。いや今日はね、どうしてそんなに高橋さんが音を見事に表現できるのかっていうあたりの秘訣もね、伺っていきたいと思います。はい、はい、ぜひ教えてください。え、高橋さん2年前に現役を引退されてからはアメリカに留学されました、はい、語学の他にダンスも学ばれて、今年は氷の上ではないダンスの舞台にチャレンジされましたね。あ、そうなんです。ちょっとラブオンザフロアっていうフロアで、まあスケーターが、他のスケーターでメリル・デイビスさんとチャーリー・ホワイトさんと、あとクリスティ・山口さんと出てらっしゃるんですけど、まあその方とプロのダンサーと一緒にこう愛を表現するっていう舞台をやらせていただきました。偶然にもこの番組タイトルもラブフィギュアミュージック、はい、なんか高橋さん愛が似合うんですね。いやいや、でもラブってすごい恥ずかしいですね、言うのなんかわかんないですけど、今日タイトルコールでバッチリ言っていただきましたけど、やはり氷の上とは表現違いました。いや、表現っていう部分では言葉ではなかったので、うん、すごく近い部分はありましたかね。ただやっぱり慣れてないっていうところで難しさはありましたけど、やっぱり氷の方がいいですね。いやいや、ね、これからも新しいチャレンジ楽しみにしてますけれども、はい、今日はこの番組で音楽についてたっぷりとトークいただきます。この後11時まで音楽で今シーズンのフィギュアの見どころ、そして高橋さんの音楽の世界をお楽しみいただきます。ラブフィギュアミュージック、表情のきらめきをあなたに。まずは高橋さんが現役時代同志と呼んでライバル視もしていたという浅田真央選手の曲をご紹介します。今シーズンはなんとショートプログラムとフリースケーティングともに同じ曲での演技なんですね。驚いてらっしゃいますけども、バレエ恋は魔術師よりリチュアルダンスを、ショートではピアノバージョン、フリーではオーケストラバージョンで滑って2つで1つの作品にするという狙いがあるようですが、はい、高橋さん、この浅田選手の試みどう思いますか。いや、なかなか難しい選択をしたなと思いますね。まあ1年ずっと聴くわけじゃないですか。やっぱり毎日同じ曲聴くと気持ちもね、疲れてしまう時もありますし調子が良かったらいいんですけど、悪かった時にその気持ちの切り替えっていうのがすごく難しかったりするんじゃないかなっていう不安もあるので、まあでもこのね、その同じ曲で
ピアノとオーケストラっていうことで、その曲の違いっていうのを表現する部分ではすごい新しい挑戦、まあ、彼女にとって新しい挑戦になるんじゃないかなというふうには思うので、楽しみでもありますけどね。過去の成功例ってのはあんまないんですよ。なぜかというと、まあ、今あの高橋さんがお話になった選手の難しさもあるし、ジャッジなんですよね、問題は。ジャッジがやっぱりショートプログラムとフリーと同じイメージで持たれると、やっぱり点数が出づらいというか、これはもう人間が採点するんで、どうしても同じイメージのものっていうね。ですからオリンピックっていうことを一つ目標にした場合には、浅田選手はもしかするとその前のシーズンに新しい挑戦、全く違ったことをやった上でオリンピックシーズンをどう迎えるかっていう一つの布石かもしれませんよね。そうですね、まあ、今だからこそできるっていうところもありますよね。プレシーズンだからこそチャレンジしておくと、ではお聞きいただきましょう。今日は原曲のピアノバージョンでお楽しみいただきます。マヌエル・デ・ファリャ作曲、バレエ恋は魔術師より、リチュアルダンス。浅田選手の今シーズンの曲リチュアルダンスをお聴きいただいています。高橋さん、どんな印象ですか？もう結構曲を聴いた中ですぐ浅田さんが滑ってる映像が想像できるので、ああすごくいい作品ができるんじゃないかなというふうに思いますね。このバレエ恋は魔術師のあらすじをちょっとご紹介しますと、未亡人の女性が亡き夫の亡霊に邪魔されないよう友人の助けも借りて新たな恋人との恋に燃えるという内容なんですが、浅田選手去年は町長夫人を演じてらっしゃって、なんか最近女性らしい表現にさらに磨きをかけているようですね。タラソワさんなんかはもうとにかく真央ちゃんに恋をしなさい、恋人作りなさいってずっと言ってましたよね、どうだったんですかね。でもワンシーズン休んでたじゃないですか、まあ、あの時には結構スケートから離れてプライベートを大事にっていうことも言ってたんで、まあ、確かにあのワンシーズンが会う前と会ってからだと、なんていうか彼女の雰囲気も変わったので、まあ、プライベートでは何かあったのかもしれないのかなって勝手に想像はしてますね。あえてちょっと聞けないんですけどね。なんかスケート一本っていうイメージからスケートとプライベートの切り替えっていうのを、なんかちょっと雰囲気的に感じるっていう部分はあったかなと思いますね。なるほど。そうすると真央選手のやっぱり最高傑作っていうのはまだこれからもしかすると見られるかもしれないと。いや、まだまだ見たいですよね。ですよね、まだ表現力の部分でもっとなんか伸びしろがあるように感じますもんね。そうですね。さあ、今回の浅田選手は自分自身にとって大きなチャレンジという選曲だともお話ししていますが、高橋さん、そもそも選手はどうやって曲を選んでるんですか？まあ、選手それぞれで変わってくるとは思うんですけれども、コーチと相談し、選手が相談して振付師の方に持っていく場合もあれば、振付師の方に丸っと投げてこういうイメージの曲をしたいんですって言ってこう探してもらって、そこからチョイスするっていう場合もあったりと、まあ、いろいろですかね。僕は結構振付師さんの方に丸っと投げてこんな感じのいい曲をっていうのでお願いしてましたね。これまでの曲決めで忘れられない一曲とか何かエピソードありますか？曲決めで言うとですね、バンクーバーオリンピックの愛の小葉さんの愛っていう曲なんですけど、はい、あれは思い出ですかね。思い出というか、もともと16歳ぐらいの時にこの曲が大好きで、やりたいなと思ってたんですけど、
まあ、なかなかやるタイミングがなくてですね、でまあそれでオリンピックのシーズン前のシーズンですけど、宮本さんにお願いしてみようかなと思った時に持ってきてくれたのがこの曲だったんです。あ、偶然振付師の宮本さんが、はい、高橋さんが聴いてた曲を、はい、好きだった曲をやりたいなと思ってた曲を持ってきてくれて、運命的ですよね。そうなん、それで運命感じたなっていうのを思いますね。刈谷さんは、いや僕はもうその時反対したんですよ。だってもうあの時高橋大輔はまさに最高の力を持っていて、もうバンクーバーオリンピックで金メダルすら狙えるという一人だったんですよね。ですから振付師はやはり当時やっぱり評価の高かった振付師をつけてもう勝負すべきだっていう主張してたんですよ。ですから才能は認めてもやはり高橋大輔が勝負する振り付けとしてはどうなんだというんで、すごくねちょっと反対したことなんです。でもプログラムを見て、あ、これ素晴らしいなっていうふうには思ったんです。でもやはり日本っていう部分にこだわったんですね。まあ、その前にちょっとニコライモロゾフにずっと指導していただいたんですけど、まあ、離れることになって、うん、でなんかそのオリンピックの時に、まあ、ブランディングもあった方がいいんじゃないかっていうそういった、ね、うん、声とかもあったんですけど、何、うん、か反発心が出てしまって、うん、そんなこと関係ないみたいな、いいものはいいんだみたいな、うん、でやってるんだと、やってるんだっていうことで、まあフリー両方はやっぱりその勇気はなかったんですけど、一つはなんかメイドインジャパンでしたいなっていうふうには思ったので、うん、まあ、そういった意味で結構挑戦では、ある意味挑戦のっていう気持ちの思い出もある曲ですね。あ、はい、それぞれのこう意思というか思いが見事にはまった愛だったんですね。ラブフィギュアミュージック、表情のきらめきをあなたに。今日はフィギュアスケートバンクーバーオリンピック銅メダリストの高橋大輔さんをお招きして、フィギュア音楽にスポットを当て今シーズンの見どころをお送りしています。続いての注目選手はポスト高橋大輔とも評されている宇野昌磨選手、18歳です。今年は史上初めて4回転フリップを公式大会で決めるなど、今とても勢いに乗る選手なんですよね。宇野選手は高橋さんが憧れの選手とお話ししてまして、この間のダンスの舞台の応援にも駆けつけたり、どんな存在ですか高橋さんにとって宇野選手。若干真央には近いですよね。真央もちっちゃい時から見ててっていう、だからなんて言えば同志でもないですし、後輩、可愛い後輩になるんですかね。かわいい後輩かな、はい、結構ね彼もシャイなんで、で僕もシャイなんであんまりこうお互い話しかけに行ったりしないですけどねでも演技としては僕すごく彼のその表現、踊りっていうものはちっちゃい時から見てて魅力的だなと思ってたので、好きだなと思ってたので、若い時からもかなりね、うん、こう表現力というか持って生まれたものがかなりあるのかなと。その表現力プラスそういうジャンプっていうのが同時に伸ばしていける、今すごくいいところにいるんじゃないかなと。ですから経験を積むことによってどんどんですね、羽生選手に近づいていく階段を今登っているかなという感じがしますよね。期待の選手ですよね。その宇野選手の今シーズンの曲が、ショートが映画ラベンダーの咲く庭でから、バイオリンと管弦楽のためのファンタジー、そしてフリーがアストルピアソラのブエノスアイレス午前0時と、ロコエのバラードのアレンジ曲。高橋さん、これピアソラの曲、高橋さんも2010年11年シーズンで滑ってらっしゃいますね。うん、タンゴね、結構自分は大好きなので、このフリー実はもう一回アレンジして作ってもらいたいなって思ってるんですよね。へ、はい、どんなところを惹かれたんですか曲は。もう物悲しいじゃないですか、この今もこう流れてますけど、悲しい曲が好きなんですよねそうなんですか。すごく悲しい中にもパッション、情熱っていうんですかね、そういったものもあるし色気もあるしっていうところで、まあシニアに上がって年齢が上の方になってきて、これもこんなのも表現できるかなっていうところで多分選んでもらったと思うんですけど、
ただね、やっぱりタンゴっていうのは必ず毎シーズンね、誰かがこうプログラムに持ってきたりとか、特にペアソロっていうのはもう昔からもういろんな選手がやってるんですけれども、あの入りやすいようで、表現して ある程度踊れるなっていうレベルまではみんな達するんですけど、そっから上、これ結構入りやすくて難しい。そうですね、あの表現とした時にこう目から入るものでタンゴしてるなっていうのが分かりやすいんですけど、それをうまく表現できるかっていうのはやっぱりセンスっていうものだったりとかっていうのが必要だなと思うので、タンゴって簡単そうで難しいなっていう、あの簡単そうではないんですけど、なんて言えばいいんですかね、結構あの間をねうまく使ったり、緩急っていうんですかね、そういったところもうまく使ったりしないとですね。そう、特に間、間なんですね。これは教えられないですね。そうですね、やっぱりその間っていうのは持ってる独特のものがあるので、まあ、そこがいろんな人のこういろんな魅力なんでしょうけどね、この間が好きだっていうので、その間の感性がこう鋭いというか研ぎ澄まされた人と、ただなんとなくタンゴを踊ってる人とはね、やっぱりはっきり分かるんですよね。なるほど。タンゴは習いに行ったことあるんですか？あ、タンゴはね、あの、まあ、初心者の初心者コースですけど、一回ニューヨークで行かせていただいて、結構ステップは決まってるんですけど、音を拾ったりするのはもう二人で作り上げていくもんだみたいなっていうのを聞いてですね、逆にこうリズムが決まってないんですよね。だからすごく自由に表現できるっていうのは、自由があればあるからこそ難しいなと思います。では宇野選手の今シーズンのフリーの演技曲から、アストロピアソラのブエノスアイレス午前0時、今日は原曲バージョンでお楽しみいただきます。ピアソラのブエノスアイレス午前0時をお聞きいただいていますが、宇野選手のこのプログラムに関してのコメントをいただきましたのでご紹介します。曲の入りのところと中盤のステップの部分が曲と動きが特にマッチしている見どころだそうです。またタンゴに限らず大輔さんのさまざまな動画を見て勉強しているとのメッセージをいただきました。これ宇野選手に限らず、もう世界のスケーターが憧れてきた高橋さんの氷の上での表現力ですが、どんな風に曲を感じて体で表現してらっしゃるんですか？あんまり結構考えてないんですよね、意外と。そうですか。ただこの曲だったらあの時の感じかなとか、そういうなんかすごく漠然とした、あの時思ったあんな気持ちかなとか、なんかそういう気持ちでですかね。あとはまあなんかの映画の映像であったり舞台の映像であったりをイメージしながらやるっていう感じですね。それに合わせていくっていう作業ですね、僕の場合は。表現っていうのはそのシーンを見た時の気持ちをやり思い出しながら、こう映像はそのシーンをイメージしながらっていう、だから自分の気持ちはあんまり自分でこういうもんだっていうのはないですね。でも、まあ、ある人によってはあの高橋大輔の動きに合わせて音楽が鳴ってるっていう表現をする人もいれば、八木沼純子さんなんかは高橋大輔が滑った後にこう音楽がついてきてるっていうねそういう表現をする人もいれば、あと宮本さんなんかはやっぱり音をね見せる、こう高橋大輔の踊りを見れば、踊りっていうか振り付けを見れば
どういう音楽が流れているか分かると。つまり踊っているのをボリュームを下げてね、その踊ってるのを見れば曲が分かるっていうぐらいの表現ですよね。これをだからこれはなかなかこういう選手はいないですよね。ありがとうございます。そう言っていただけると嬉しいですけど、いやでも実際滑ってる時はやっぱ音を聞きながら、音は聞いてますね。聞いてるんですね、はい、うん、聞いてるだけなんですけどね、ある意味。ああ、これですよ。聞いてるだけ、聞いてるだけなんですよ。そうですね、うん、振り我々が聞いてたらボーっとしてるでしょ。だから漠然とでしか過ごしてない、過ごしてないって言ったらおかしいですけど。でも聞いてることがやっぱり体が自然と動いてるんですよ。まあ、こうしなきゃって思うと、うん、あれじゃないですか。でも日々毎日気持ち変わるから、その時こんな気持ちだったらこうだなみたいな、うん、同じ曲聞いてても違う曲に聞こえる時あるじゃないですか、うん、その時の気持ちになりますよね。そんな結構ラフな感じでいつもやってます。なんか演技を拝見してると、ちょっとした肩の動きとか背中の動きとかでこう音を取ってるかのように見えるんですけども、うん、そういう意識は、まあ、実はないんですけどね。そうですか、はい、うん、僕もなんかどう考えてるのかちょっと考えた方がいいのかなと思うんですけど。あと結構人の仕草を多分知らず知らずに見てるっていう部分もあります。仕草を見るんですか。結構はい、見ようとしてるんではなく、うん、こうやったら色っぽいんだとか、例えばこう髪を髪にかけるとか、まあ、かけるでも、まあ、クロスにしたりそのままかけたり手使ったり、うん、手のひらを全部使ったりとかで、うん、なんかちょっと見え方が違うじゃないですか、歩き方一つでも、こうやったらこういう風に見えるんだっていうのはなんか常に考えてるというか見てますね。見られてますよ。やばい、今すごく焦っちゃいました。まずい、ラジオだからって気はないけど。そうなんですね、うん、高橋さんの表現の豊かさの秘密をちょっぴりお話しいただけました。少し分かりました、はい、さてここからは高橋さんの名演技を音楽で振り返っていこうと思いますが、まず高橋さんを高校生の頃からよく知る刈谷さんに、高橋さんの演技曲の中から刈谷ベストワンをベストワン、ベストワンお選びいただきました。はい、はい、この曲を選びました。ヒップホップバージョン、これかっこよかったです。これモロゾフがね、はい、高橋大輔のこう才能をね、はい、世界に見せるんだという形でこのあえてヒップホップバージョンで、ヒップホップのかなりトレーニングもされたんですよね、はい、この時ね。この時はまあ、ニュージャージーに彼の練習場があったので、まあ、そこに住まわせてもらったんですけど、1ヶ月2ヶ月ぐらい練習終わった後にダンスセンターに通ってずっとレッスン受けてました。でもすごい嫌だったんですよこれ。え、やりたくなかったんです僕は。すごいヒップホップ高橋さんにぴったりだなと思って、いやもうすごい嫌で嫌で仕方なかったんですけど、強引にニコライにやるぞみたいな。まあニコライ のイメージがあったんでしょうね、音楽、うん、というものがあったんですよ ねえ、これやりたくなかったら何でですか。いや、なんちゃってになるのが嫌だみたいな。いや本人は嫌だとおっしゃってましたけども、やっぱりねこう高橋大輔の可能性の凄さを見せたのと同時に、フィギュアスケートの新しい可能性っていうか、うん、これまでやっぱりどっちかというとクラシックやバレエ音楽やあるいはミュージカルやまあ映画を持ってきたりとかっていうのがあったのが、ストリートダンス系をねそこにもう導入するっていう全く新しいこう世界をね、可能性があるなっていうことを見せたっていう点においてもやっぱり画期的なプログラムだったんじゃないかなと、なんかそういうふうに言ってくれますね、と思いますよこれは。なんか革命的ですごくインパクトがありました、うん、あったし、やっぱり、まあ、世界のファンもそうですし、おそらくジャッジもわ高橋大輔これまだ
いろんな可能性があるなっていうのをあの時感じたんだと思う。ああそうです、まあ、確かにそういうふうに言ってくださる方はすごくいらっしゃいましたね。ですよね。だそれはやっぱりモロゾフはそういうことも多分狙ったんだと思いますよね。まあ、これで結構、まあ、あの高橋大輔っていうものが、まあ、世界に広がったなって自分でもちょっと雰囲気で感じたっていう部分は、うん、ちょっと上から言ってるわけではないんですけど、なんかあ違う目で見てくれて出したのかなっていうのは感じ出しました、ね、うん、それはジャッジのムードとか会場のムードですか。あのフィギュアスケート関係者、はい、においてやっぱりあれこれもしかして高橋大輔一皮向けてきたぞと、うんうん、っていうのはなんかこう雰囲気では今だから言いますけどあの時は言わなかったですけど、うん、いやでも間違いなく世界のトップの一人に、うん、まあ、認識されたプログラムじゃないかなと。いやいやでもやってよかったですね。そうですね、やってはよかったですけどね、うん、まあ、そう思うまでには時間かかりました。ご本人はそういうものなんですね、はい、でもやっぱり僕はあのそういうある意味の歴史的なターニングポイントとしてはこれだったんじゃないかな、うん、確かにそれは、はい、うん、思います。カリアベストワンは白鳥の湖ヒップホップバージョンを選んでいただきました、はい、そして高橋さんにはご自身の演技曲から好きな曲ベスト3を選んでいただいています。はい、よろしいでしょうか。相当悩まれましたか。相当悩みましたね。すみません、お選びいただきました。決めきれないと思いますけど。では発表していただきましょう。第3位はワルソーコンチェルトです。これ中学年2年生3年生でのシーズンで滑ったんですけれども、はい、うん、初めて長光先生に振り付けしてもらった曲なんですよ。長光歌子コーチに、はい、歌子コーチに、はい、初めて、はい、そうですか。ジュニア初めてのシーズンの曲なんですよね。すごく踊りたいプログラムがしたいっていう思いが強くあったんですよね。それですごくこういう大人っぽい表現は無理なんじゃないかっていうふうに思って言われてたんですけれども、まあ、そこでいい評価をもらえるようになって、で自分もすごくあやってて楽しいなっていうプログラムに初めて出会えたのがこの曲なので、確かにこう結構聞いてますと壮大な感じで、結構難しい、中学3年生には2年生3年生に早いんじゃないかって歌子先生も言っていました、はい、振り付けするまでは思ってたって言ってました、うん、でもご自身では滑ってみて踊ってみて楽しいなと感じられた、はいはい、じゃあ初めての本格的なプログラムっていうとちょっと語弊が生まれるかもしれないですけど、うん、まあ、自分の中ではプログラムができ、うん、プログラムだって思えたプログラムですね。第3位がワルソーコンチェルトということでした。続きまして第2位は2006年2007年シーズンのオペラ座の怪人です。シーズンは本当に高橋さん素晴らしかったですよね。はい、もうこのシーズンはそうですね、ノリに乗ってたっていうシーズンですよね。でも実はね、僕オペラ座の怪人って曲が嫌いだったんですよ。また一番有名な曲のところあるじゃないですか、この、うん、これがすごく嫌で、だけどこのアルバムのアレンジを聴いて、うん、こんなにいい曲たくさんあるんだと初めて、うん、だから食わず嫌いみたいなところが若干あってですね、そっからもうハマってしまいまして、でまあ、自信も一番ついたシーズンですし、カリアさんこの年実況されて、そうなんですよ、もうこの時の本当に素晴らしかったですよね。多分ね、人生初めてぐらいでノーミスしたんじゃないかなっていう試合だった気がします。あそこそうですよね、はい、そこからいろいろね自信ができました。今日はですね、その2006年の NHK 杯男子フリー高橋さんの演技直後のカリアさんの実況音声残ってましたのでお聞きいただきましょう。どうぞ。全力で見事に演じ切りました。高橋大輔、一回りも二回りも大きくなった高橋大輔。高橋大輔さんの演技でした。全員がスタンディングオベーションです。63.49、
もうとにかく全員がうわーって立ち上がってね、あの普通よ最近スタンディングオベーションこう多いじゃないですか、でもね本当のスタンディングオベーションっていうのかな、みんながねうわーって立ち上がるんです。もう自然と立ち上がってしまうような、そう自然とわバラバラバラじゃなくて終わった瞬間にうわーって立ち上がるこれがスタンディングオベーションかってくらいね、もうみんなねこうなんだろう本当にうわって立ち上がるんですよ。なかなかね、まあ、自分もそんな演技をしたことなかったんですから、まあ、ここではねそういった演技ができて、やっぱりこのシーズンは一番楽しかったですスケートがあそうですか、ね、楽しい中で会心の演技が出た、思い出のオペラ座の会心、まあ、このシーズンもね本当に自分の名前を広げてくれました、これが第2位で、それでは高橋さんご自身が選ぶ好きな演技曲第1位はソチオリンピックシーズンのビートルズメドレーです。癒されますね。そうですね、いやあのシーズンを思い出します。高橋さんの最後のシーズン、いやこの曲にあのオリンピックは助けられたって言っても過言ではないなと思いますね。あそうですか、どんなところで。結構やっぱりなかなかうまくいかないシーズンでしたし、まあ、その前のシーズンからもそうですけど、結構落ち込むんですよ、落ち込んでたんですけど、この曲聴いて滑ってると普段の練習から、まあ、しんどさはあるんですけど、なんか曲に助けられるっていう、なんかこう癒しながらこう支えてくれてるみたいなイメージがあったので、なんか初めてローリー・ニコルさんに振り付けを初めてやることができてですね、この曲を持ってきてくれた瞬間にもう僕これでやりたいって言って、すぐに決められたんですか。はい、もともとビートルズをやりたいと思ったことはなかったんですけど、でもこのアレンジとこの曲を聴かせてくれて、あもうこれ絶対やりたいなっていう風に思って、なんかその時に自分がこうオリンピックのリンクで滑ってるところが想像できたっていうんですかね。へえ、そうですか。で、まあ、そんな行けるか行けないか分からないですけど、想像できてみんなが感動してくれてるっていう、なんか絵をすっと想像できる曲だったので、これで行くしかないみたいなところはあったんですけどね。この Come Together っていう曲、今ちょっと単語っぽいところがあったじゃないですか、ここはなんかずっと彼女自身も温めてた曲で、この曲を滑ってもらいたい選手が現れたら使おうっていう風に思ってたんだっていう風に言ってくれて、それが僕がお願いした時にこれはどうだってやってくれたっていうのがあるので、そういった思いもあってですね、高橋さんのために撮っておいて、まあ、僕のためにかわからないですけどね、まあ、あのローリーがそんなこと言うなんてっていうところで、カムトギャザーは高橋さんじゃないと踊りこなせないんじゃないかたまたまタイミングよくね、そうローリー・ニコルさんはすごくこう繊細な振り付けをされる方ですよね。結構あのすごくあの細かいというか、いろんなことを考えてプログラムを作っていくので、まあ、かなりそんな彼女が選ぶというのはすごいですありがたいことだなと思いますよね。ラブフィギュアミュージック、表情のきらめきをあなたに。今日はフィギュアスケートバンクーバーオリンピック銅メダリストの高橋大輔さんをお招きして、今シーズンのフィギュアスケートの見どころを音楽でご紹介しています。次にご紹介するのは宮原さと子選手、18歳です。高橋さんと同じ関西大学のリンクで練習されているそうですね。はい、もうちっちゃい時から彼女と一緒に練習してですね、本当に真面目でコツコツと毎日
練習してるんですよね。もう彼女の課題はもう発揮してますもんね。技術的な部分はすごくもうしっかりしてますから、ファイブコンポーネンツ、はい、この部分をどう伸ばしていくかっていう、もうそれだけですし、ほんのちょっとおそらく表現の動きをほんのちょっと大きくするだけですごく変わってきますよね。その宮原選手の今シーズンの曲ですが、まさにその表現の幅を広げようとしていらっしゃいます。ショートプログラムがオペラ、ラ・ボエーム、そしてフリースケーティングが宇宙をイメージしているという惑星スター・ウォーズというタイトルの曲を使用します。宮原選手はフリーの演技曲に関してこうコメントしています。フリーは強い女性がテーマの一つ、特にステップは曲調もすごく強くなるので、強さというものがもっと出せたらいいなと思います。去年とは全然違う種類の曲で、自分の違う一面を見せられたらいいなと思います。今シーズンを経験することで去年より強くなれたらと思っています。強くなりたいというメッセージがこもっているみたいですね、うん、今日はそのステップの場面で使われている曲、グスターブ・ホルスト作曲の組曲惑星から木星を原曲バージョンでお楽しみいただきます。宮原選手のフリーの曲からお聴きいただいていますが、高橋さんどんな印象でしょうか。この曲も結構スケーターね、いろんな方使ってますよね、うん、いや確かに本当にね、宇宙っていう感じですごく壮大な曲なのでね、彼女がこのでっかさ大きさをどういう風に表現するかっていうのはちょっと楽しみだなと思いますね、うんうん、そうですよね、自分の幅をあえてね、難しいのを選んでくるっていうところはあるかもしれないですね、はい、うん、チャレンジっていうのを感じますよね、うんうん、こういう宮原選手のように惑星、木星ですとかスターウォーズっていう、うん、フィギュアの選手はやはり名作、よく知られた映画の曲などを選んでくることがありますが、うん、お客さんをその意識した選曲っていうのはされるものですか。僕もオリンピックの時とか、多分そのみんなが結構知ってるような曲をの中から選ぼうと思いますもん、うん、そこの曲の力を借りるっていうところもやっぱり必要にはなってくるので、基本的にはしてるつもりですかね、まあ、先シーズンは何使ってたかで、今シーズンそのバランスを見てとかっていう意味ではやりますかね、まあ、そこがメインになってくるので、まあ、ジャッジの方もお客さんといえばお客さんの目線では見るわけじゃないですか、その感性としては、だからそういった、まあ、結構お客さんを巻き込むとジャッジの方もこうその勢いによって点数が出てしまうっていう時出してしまうっていう、まあ、人間ですからね、そうなるんですか。やっぱ空気感ってやっぱ生でじゃないと感じられないものってありますよね。あります。うん、後から見たらあれっていう時、自分でもあれってそんなに良くなかったなって思う、ドキドキのね、その力っていうのはやっぱりね必要なので、そういった意味ではお客さん目線で考えますよね、やっぱリンクの中の空気っての動いてきますから、で、あ、こっちのが強そうだっていう時になるとぐーっと空気があって、ちょっとミスをすると、あ、やっぱあっちかなみたいなね、逃げていったりとか、ね、動きがね、動きが結構ありますよね。なんか高橋さんはそういう会場を一体感、一体同じ空気にする、その氷の上からの演技で観客とこう、なんかコミュニケーションというか共鳴するみたいな、そういう感じる瞬間ってありますか。それはありますね。でもそんなに多くはないですよ、やっぱりすごく、あ、もう一つになれたなっていうのは数少ないですけどありましたね。でもマンボなんかはあれですよね、一つになろうがなる前がもう巻き込んじゃうって感じですね、そうです、あれはね、こう乗ってもらうみたいなね、そうそうそう一つになるっていうあんま考えてないです、こうどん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 みんな踊ろうよみたいな感じで、もう雰囲気でやってますね。ラブフィギュアミュージック、表情のきらめきをあなたに。さて、今
最後に紹介するのは羽生結弦選手の曲です。高橋さん、羽生選手の活躍、これまでの世界最高得点ですとか、結果というのはどう見てますか？もう当たり前なんじゃないかなっていうふうには、なんか実力はやっぱり彼はすごいものを持ってますし、まあ勢いもありましたし、まあ取って当然かなっていうふうには感じますけどね。まあただ他の選手もね、伸びてきてますからね。今度羽生選手がやってきたことを目の当たりに彼もしてるでしょうね。この勢い、後輩たちの勢いを彼も感じてるんじゃない、やっぱりズバ抜けたその選手が出てくると、やっぱりそれをみんな追いかけてきますから、ですからまだまだすごい演技が、すごいプログラムがこれからできていくんじゃないかなっていう期待感もありますし、多分この、前のオリンピックから3シーズンの間で、今シーズンも含めてですけれども、どういうプログラムが一番自分にとって受けて、でどういう点が出るのかっていうことを全部考えて、そしてオリンピックにつなげていくっていう作業に入りますよね、おそらくね。そうです、このプレーのシーズンが一番難しいと思うんですよね、その選曲っていう意味では、そういうものですか。ここで当たってしまったらっていう、いいのに、次の年が難しくなるっていうので、やっぱそこまでを見越して選曲ってなってきますよね。そうですよね、まあ、挑戦したい、なかなかオリンピックで挑戦ってすごく難しいので、やるなら一個前で挑戦してみるっていうところなので、そういう意味では高橋さんのバンクーバーまでの道のりっていうのはすごく良かったと、そうですよね。あ、そうなんですよ、もともとバンクーバーで使う曲じゃなかったんですよ、両方、愛と道、実はその前の年に2つプログラムも用意してたんですよね、同じ、フリーを、どっちをするかって2つ練習してたりとかもしてて、いろいろ挑戦しましたね。で怪我して結局それにすることになったんで、あ、これがこういう流れっていうか、決まってたのかなみたいな運命だったのかなと思いましたよね。怪我をしたことによってちょうどオリンピックシーズンに当たったという、そのバンクーバーオリンピックでは刈谷さんが高橋さんの銅メダル決まった直後にインタビューされてましたね。そうなんです、演技が終わった直後にまずインタビューして、でその後まだ選手が残っていて、で最後はプルシェンコだったんですよね。でプルシェンコの演技が終わって点が出て初めてメダルの色が決まるんですよ。ですからそのプルシェンコの演技の時にもう一回このミックスゾーンに戻ってきてくれないかなっていう、僕は無理なお願いをしたんです、で普通はミックスゾーンっていうのはオリンピックはこう順番が並んでいて、我々はもう3番目ぐらいだったんですよ。もうアメリカ、カナダ、そして日本という感じでルートが決まってるんですよ。だから戻ってくることはほぼ不可能なところをぜひ欲しいなと思って、戻ってこれないかなってお願いしたら、しっかり戻ってきたんです。戻れるものなんですか？どうやって戻ったかは記憶ないですけど、いやもう事実上不可能なルートを多分ね取ってきたんですよね。だからそれで2人でねプルシェンコの演技を見て、いややっぱプルシェンコすごいねっつって、プルシェンコは金メダルだね、連覇だねっつったら、プルシェンコ負けちゃったあれ点出ない点出ないねっつって2人で驚いて、でその点数見たら、あれこれもしかして高橋大輔4回転成功してたら金だったんじゃないのっていう疑惑です、ね、そうなんです。プルシェンコの点が伸びなかったんで、結果としてでもそうです、金取れたんですよ、チャンスとしては、たらればですけどね。でも本当に伸びなかったですね、プルシェンコ。そうなんですよね、時代の二足っていうのもあるんでしょうね、やっぱり、いや結果論でね、あの時本当僕残念だなと思って、ああ金取れたんだと思ってね。いやでも3でよかったです銅メダルでよかったかもしれないです。分かんないですけど、今思えばね、それにしてもそのインタビューで戻ってきてくださるって、高橋さん人柄ですよ、優しいなんで戻れたんですか、ね、いやその愛と道っていうのもやっぱり勝負曲でちょうどよく当たったっていうことですが、今でもその曲を聴くと思い出は蘇るものですか？バンクーバー、そうですね、バンクーバーが一番この曲を聴いて思い出すっていう意味ではバンクーバーの年が一番思い出すかもしれないです。いろいろ表彰台にオリンピックのシーズンで上がるってどういう気持ちがするものなんですか？あの表彰台はね、何とも言えない、今まで感じたことない気持ちでしたし、それ以降も感じなかった気持ちですね、現役終わるまで、ただただ嬉しいっていう、悔しくもなく嬉しいっていう、なんて言えばいいんですかね、ちょっと難しい
です。多分、優勝しな、できなくて悔しい、4回転こけて悔しいっていう気持ちが絶対あると思う。あそこはああだったっていう気持ちがあったと思うんですけど、そういうのがなくてですね、安心感もあり、嬉しさもあり、まず2つぐらいしか出てこないんですけど、でもそれ以外にもあったはずなんですよ。もう前すぎて忘れたんですけど、ただただ嬉しい、ただ受け入れられたっていういろんなものを、良かったとこも悪かったとこも全て受け入れられたなって思いました。あ、そういう気持ちになったのは、あの時が。そうですね、結構あんま泣かないんですけど、涙がちょっと出てきそうで、出てましたね、出てましたけど、我慢してたんですけど出てきましたね。あ、表彰台に泣くことないですもん。特別な道ですね、さあそのオリンピックプレシーズン、ピョンチャンのプレシーズンに羽生選手が選んだ曲を紹介します。ショートプログラムがプリンスのレッツゴークレイジー、フリースケーティングが久石譲さんのビューオブサイレンスとアジアンドリームソングをアレンジした曲で、タイトルをホープ&レガシーとつけたということです。羽生選手のフリーの曲に関してのコメントです。テーマもすごく雄大なもので、自分自身がストーリーの主人公になろうとかそういうことは関係なく、その曲を感じるままに表現できたらと思っている。今まで貯めてきたものを集結してさらにレベルアップしてやっていこうということです。では今日はそのフリーの曲から久石譲さんのアジアンドリームソングをお聴きいただきます。羽生選手のフリーの曲からアジアンドリームソングお聴きいただいています。高橋さん、どんな印象ですか？いや、久石譲さん好きなんですよね。あ、高橋さんが、はい、やってみたい一人ではあるんですけどね。うん、結構ね、羽生くんがやってる曲、僕やりたい曲が結構多くてですね。やられちゃったみたいな。他にはどんな曲？あ、いろいろと選曲が結構いいんですよね。他にもあのパリの散歩道、散歩道もそうですし、あの去年のあのあれもかっこよく、生命もいいなって思いましたもん。それいつも選曲いいんですよ。選曲が好きなんですよ僕。ああ、でも確かにこの曲は、その結構あの強さを出すのが多いじゃないですか。これちょっと優しさみたいなのもすごく必要になってくるなっていう印象がちょっと今聞いて思うので、まあそこが出せてきた幅広がるのかなと思うので楽しみですよね。さあここまで選手がそれぞれの思いや目標を持って選んだプログラム曲を高橋さんとともにたっぷりお送りしてきましたが、いよいよ本格的なフィギュアシーズンインになりますよね。やっぱりオリンピックシーズンに向かって、その前のシーズンをどういうふうに各選手が考えて戦っていくのかっていうことも注目してみたいですし、その浅田真央選手のね、同じ曲を使うっていうその挑戦がどういう形になっていくのかっていうのを非常に楽しみにしたいなと思いますね。高橋さん、ご自身はこれから表現者としてどんな曲に挑戦したいですか？表現者、そうですね、まあ
和っぽい曲を僕はやったことがないので、ちょっとそういったものも挑戦してみたいなと思いますし、最近ちょっとアップテンポから逃げてたので逃げてるちょっと逃げてたんですよね。あ、そうですか。なかなかやっぱりしんどいですかね、アップテンポってね。そろそろやっていかないと飽きられてしまうかなと思うので、ちょっと考えてます。この後はどんなご予定ですか？この後12月にクリスマスオンアイスに出演させていただくんですけど、あとは全日本選手権をちょっとナビゲーターという形でこう一緒に応援できたらなというふうに思ってます。はい、これからの幅広いご活躍も期待しております。高橋さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。